あら、こんなところでどうしたの？駅の練習はいいのかしら？りょうやさん？見ていないけれど、彼が何か？あらあら、その言い方は何かしら？あなたにこんな切ない顔をさせるなんて、りょうやさんに嫉妬してしまうわ。そうね。でも、お気をつけなさい。彼は危険だわ。ねえ、あなたは涼也さんのことをどう思っていて？そう。でも無理をしてはいけないわ。それにね、あなたの思いと涼也さんの思いが交わらなければ悲劇を招いてしまうかもしれないの。忠告よ、心のどこかに留めておいて。変なこと聞かれて気分を悪くしたわね。ごめんなさい。ただあなたの気持ちを確かめておきたかったの。え、気をつけて。おい。マジで俺のことを探してたんだ。お前、何考えてんだ。ここで俺に殺されかかったって覚えてない？バカだろ、お前。無防備する。普通に暮らしてるから麻痺してる。俺はお前を殺すこと諦めた。それでも俺を探してたのは何でだ。話らしいね。それで、はあ、仲間意識でも持ったのか。本当にバカだろ、お前。俺とお前は似てない。全然似てない。お前は何もなくしてない。自分自身のすべて、周りの。誰に聞いたんだよ。起きたのか。苦しくなった。いきなり気を失ってこっちはびっくりしたんだけど。ね。
もう平気なわけ？持病とか、普段から貧血気味とか。最近になってこういうこと多かったりとか。あと一応言っとくけど、何もしてないから。ただのかすり傷。お前を受け止めるときにヘマしたのはお前だし。別に俺の勝手だし。いい、このくらいほっといても平気。知るか。チッ、なんだってこんな時に。お前勘違いしてる。俺はピアノなんか嫌いだ。誰に何を聞いたのか知らないけど、嫌いなものは嫌いなんだよ。やってんだよ、こんなところで。帰ってこないから心配した。探しに来た。よかったわ、無事で。あなたが謝ることはないわね、ヨーヨさん。何？あなたが彼女をここに誘い込んだのでしょ。本当か？何もしてないだろうな。してない。怪しいものね。少し詳しいお話を聞かせていただこうかしら。大丈夫かい？いいや、こちらこそ。私のお願いのせいで君に迷惑がかかってしまったようだ。羽生君とは少しは仲良くなれたのかな？そうか、そうやって少しずつ歩み寄っていければいいね。とりあえず二人っきりで何をしていたのかは不問としておくよ。何か気になるのか？さっきからずっと宙を見つめてる。体調がどのあたりがだ？無理しない方がいい。休んだらどうだ？
七星さんの言う通りよ。それにここで無理をして当日参加できなかったらつまらないことになるわ。もう変なところで頑固ね。ルイザさん、今日は彼女のこといつもより注意して見てあげてくださる？さあ、こいつが無理をしないように見張っているさ。ごきげんよう。ええ、廊下でばったりと。あなたのことが心配なのは一緒だもん。ねえ、私たちと一緒にお昼ご飯を食べましょうよ。屋上に行けばいい気分転換になる。悪いが、俺は付き合わない。少し調べたいことがある。あら、そう。じゃあ七星さんと三人ね、行きましょう。食後の紅茶はいかが？私の分分けてあげる。七星さんもどう？俺はいい。それより大丈夫か？そうね、それほど悪くはないようだけれど、やっぱり顔色が良くないかしら。嫌にやる気だな。どうした？あ、おい、しっかりしろ。何？どうしたの？大丈夫？これが大丈夫に見えるか。医療室はどこだ？案内する。ついてきて。かな子、あとは頼んだ。うん。みんな、静かにして。誰か国谷先生を呼びに行ってください。急ぐぞ。OK。大丈夫か？
平気なわけあるか。突然気を失ったんだぞ。そんなこと気にしてる場合か。自分を大事にしろ、バカが。今もそうだ。エリーゼ号を呼んでやると言ってるじゃないか。お待たせ。それじゃあ3人とも車に乗って。では疲労と寝不足ではないかということでした。文化祭の実行委員として何かと頑張ってくれていますから、その疲れが出てしまったのかもしれません。そうですか。でも一応注意はしてほしい。念のため明日は学校休みなさい。いいね。ダメだよ。明日は一日ゆっくり寝て体を休めなさい。それから近いうちに病院で精密検査を受けてみなさい。万が一ということもある。そうですね。この子は昔大怪我をしたこともあるし、カイトさんと相談してみます。ええ、お願いします。それでは、私はこれで失礼します。お邪魔しました、舞さん。いや、気にしないで。お大事にね。大丈夫ですか？あんたさ、自分の体くらい自分でちゃんと管理しろよ。ごめんなさい。私がお昼休みの時点でもっと注意していれば、こんなことには。あら、カイトさんだわ。今日は戻れないって言っていたのに、珍しいわね。大丈夫か？倒れたと聞いたが。いや、そこで国谷先生とすれ違った。そうか、ならいい。カイトさん、今日はお帰りだったんですか？帰るつもりはなかったが、たまたま実験がギリよく終わってな。どうした、七星？何も。とにかく今日の夕ご飯はあなたが元気になるように豪華にしましょうね。ダメ、休んでなさい。では私が代わりにお手伝いしますわ。あ、僕もお手伝いします。あら、それじゃあお願いできる？みんなはできるまで待っててね。